残暑が厳しい日が続きますが、県営うまみ丘陵公園では丸いふわふわした形が可愛らしいコキアが色づき始めています。丸くてふわふわした形が可愛らしいコキアは、県営うまみ丘陵公園のカリオンの丘におよそ3300株植えられています。秋になると緑色から茜色に紅葉するというコキア、現在は茎が赤く色づき始め、秋の訪れを感じさせています。コキアが茜色に染まる紅葉は今月下旬から来月上旬頃が見頃だということです。